刃で悪夢を断ち切れがキャッチフレーズの大ヒットアニメ映画といえばもう何かお分かりですよね。先日アニメ版の第2期の放送が決定された「鬼滅の刃」です。続いてお聴きいただく曲は劇場版「鬼滅の刃無限列車編」のエンディングテーマであるキサさんが歌う「ホムラ」です。この曲は鬼殺隊を支える最上級大使である縁柱煉獄杏寿郎の生き様を歌い上げた曲で、それと同時に現代を生きる私たちに伝わるメッセージを感じさせてくれます。この曲を聴いて皆様の心にも熱い炎が燃え上がりますよう熱い心で演奏します。小村です。
この曲は一度耳にしたら忘れられない歌詞が特徴でして昔ドラえもんを見ていた大人の方にはおなじみの懐かしいメロディーも感想として組み込まれており大人から子供まで親しみやすい曲となっています。本日は私たちカラーガードの演技とともにお楽しみください。カラーガード演技の中にはドラえもんの秘密道具が隠されていますよ。ぜひそちらも探しながら見てみてくださいね。それではお聴きください。ドラえもんです。